おはようございます。今3時過ぎなんですけど、6時頃から雨が降るっていうことなんで、ちょっと早めに準備したいと思います。本日もよろしくお願いします。Oh yeah。 さあ行きましょう。東大沼キャンプ場、ありがとうございました。さあ皆さん、改めておはようございます。4日目になります。今日も朝から雨です。もう立て続けですよね。まあ仕方ないかな。でもまあ朝のうちだけかなとは思いますけどね。まあ、降水確率 30% ぐらいなんですけど、はい、まあ、天気はねそこそこ回復に向かうかもわからないんで、気をね引き締めて頑張っていきましょう。まず最初に向かいますのは江三岬ですね。江三岬、今日の朝撤収してる時にもね、キツネがほんと目の前まで来てました。昨日と同じキツネだったと思うんですけど、多分あの辺を縄張りにしてるのか、この辺りに住み着いてるのかちょっと分かりませんけども、1匹だけですよね。まあ今回はキツネとシカとね両方見れたので満足です。まあ、ただちょっとね、いずれもキツネはキャンプサイトだけ、鹿はまあ横断中のね鹿はね目撃しましたけど、あとはキャンプ場とね、まあこの辺りキタキツネいるかどうかわからなかったんですけど、いましたねキタキツネ。それもあんだけ人がいるテントサイトのところの近くまでね来てるんですよね。まあ、人間があまり悪いことしないっていうのと、まあ食べ残しがないかなとかね、そんな風にして寄ってきてるんじゃないかなと思います。まあ今雨は今止んでますね。下はねちょっと濡れてますけど、このまま行ってほしいですね。おはよう北海道。おお、ここは降ってません。まだね全然暑くないんで、ちょっとこのままちょっとカッパは来たままにしておきます。おお、なんか綺麗だね。ようこそ函館。あー、なんかカッパ着てても寒いぞ。江三岬方面4キロ、あと4キロです。あれ江三なんかな。あれね、はい、では江三岬公園着きましたんで、今からね東大方面散策していきたいと思います。あの山、あれ江三ですね。ちょっと崩落してるのかなあれね。すごいね。ああ、雨が降ってなくっていいね。江三岬独り占めです。江三岬。
エサ岬来たぞー。そエサ岬灯台、どこからでも灯台、エサ岬灯台です。いい景色。うん、最高。恵山岬灯台から見る恵山。おお、絶景だね。よー、すごっ。では戻りましょう。はい、恵山岬灯台でした。いや、誰もいなかった。独り占めできましたね、恵山岬灯台。ここでね、僕1時間ぐらい時間潰そうと思ったんですけど、何も他に見るとこもないし、なんか買うものもないし、で次ですね、道の駅恵山に行くんですけど、ちょっとそこは9時からの営業開始なので、ちょっともう道の駅まで行って、そこで、休憩したいと思います。気持ちいい。まだ8時になってないんですよね。8時前、7時55分です現在。はい、まもなく道の駅名とわ恵山に到着します。ここの目的はね、国道ステッカーです。ここですね、名とわ恵山、道の駅名とわ恵山到着です。道の駅名とわ恵山でした、無事ですね、278号線国道ステッカー、ゲットできました。ありがとうございます。はい、次に向かいますのは日浦洞門ですね。日浦洞門に行きたいと思います。ここはですね、1929年だったかなに完成した、手掘りのトンネルが7つつながっているところです。まあ、今はですね、ちょっと改修されているところも一部あるんで、全てが手掘りっていうのがもう確認はできないそうなんですけど、一応ですね、通ってみたいと思います。ではレッツゴー。まあ、本格的な土砂降りみたいなね、雨はまだないんでまだいいんですけど、ちょっと今回はゲリラ豪雨まではいかないですけど、ゲリラ的な雲にね、ちょっと悩まされてますね。さあ、ここ278号線から、道道41号線かな、道道41号線にね、入ります。ここ左折です。もうこの道路がね、日浦洞門にね、つながっている道ですね。ここはね、旧道っていうかな、昔の道なんでしょうね。
さあもう間もなくですよ。ああいう感じなのか。おお、すごいとこだね。おお、一層になってる。あれだな、ちょっと出入り口がコンクリートで固められてましたね。ねえ、あれね、あ、コンクリートというか鉄板か、鉄板で出入り口のところ保護してるのかな。ちょっと趣に欠けますけど通っていきましょう。ああ、これはもうあれだな、7号起点1つ目、2つ目、3つ目、4つ目、5つ目、6つ目、7つ目。さあ以上です。まあちょっとね、全てにおいてちょっともうね、補修されてるというか、手彫りのねらしい雰囲気じゃなかったですけども、まあ、日浦道門7つ通りました。ありがとうございます。はい、次に向かう目的地はですね、函館の立ち町岬に行きたいと思います。ちょっとこの天気ね、どうかなと思うんですけども、まあとりあえず行ってみましょう。レッツゴー。立ち町岬って誰か歌ってたよね。誰だったかな、ちょっと忘れた。なんか女性歌手が歌ってた気がするんだけど。あー、なんかかっこいいなこの岩は。あれって青森県なのかな、あれ。こんな近い。今日からですね、ほぼ毎日こういった海岸線を走ります。画像的にね、ちょっと飽きるかもわからないですけど、皆さんよろしくお願いします。おー、やっぱりあれ青森だ。ここが北海道と青森の一番近いところですって、今のね。おお、なんかこれ鉄橋、鉄橋じゃないな、なんか鉄道が通ってたのかな。あ、なんかみかんの鉄道っていう風になんか、なんか読んだな、なんかで。アーチ型のね、橋がかかってました。ちょっと後で調べておきます。やはりなんかね、どうなんというかな、西の方はツーリングライダーがね、比較的少ないね。やっぱり北東の方にみんな行っちゃうんですね。なんかこの辺の山はなんかもともと火山だった感じの形ばっかりしてるね。こう尖った形でね。えおい、ありがとう。あれかな、函館の街は
後ろの山がね、函館山ですね。あの半島というかな、の先端ですね、たちまち岬。函館の町は初めてですね。まあ函館の夜景ってね、昔から有名ですけど、まあ夜にまでは入れないんで、まあ、またいつかね見てみたいですね。あれ函館山の展望台ですね。手前にカメラで映ってるかな、ロープウェイのロープが2本走ってますね。たちまち岬、おー、すごい、すごいです。バイクはどこだ、特にないのか、バイク置き場っていうのは。はい、たちまち岬到着しました。それではちょっと、ね、今から散策していきたいと思います。まずこちらは函館の町ですね。函館の町が一望できます。たちまち岬、たちまち岬の日です。うわー、すごいなこれ。絶景だ、断崖絶壁。あんなとこから落ちたら絶対死ぬね。ちょっと誰もいないのでここで一発やります。たちまち岬来たぞー、綺麗ですね。あれ青森ね。ああよかった、天気がまあまあよくって。ちょっとここに座るか。あまあ日差しがそんなきつくないから暑くないね。よかった、白が函館山です。大型観光バスが来た。団体さんがドバーっと来るよ。はい、たちまち岬でした。ありがとうございました。いや、いい時に来たね。僕がちょっとそろそろ帰ろうかなとした時に団体の観光バスが来て、ドーッと人が降りてきました。あ、僕がいた時はね、人はいらっしゃったんですけど、本当ね、数名の方だけだったんで、いいタイミングでしたね。はい、たちまち岬を後にして次に向かいますのは函館フェリーターミナルにね、ちょっと寄ってみたいと思います。寄ってみたいというか寄ります。国道ステッカーをね、が売っているのでそちらの方に行きます。決して青森にフェリーに乗るわけではありません。おー、なんかこの辺り気持ちいいね。これ一方通行です。一方通行の道なんで対向車は来ないんですけど、ここも一方通行か。
最高。はい、函館フェリーターミナルでした。まあ無事ね、国道ステッカーゲットできました。ありがとうございます。ちょっとね、来る途中入り口のところで数人のライダーとすれ違ったんですけど、なんか今から帰るのねっていう顔されたんですけど、私はただ買い物来ただけです。まだまだ帰りません。今から行くあの農村公園、今日のキャンプ地なんですけど、まあ誰一人いない、全くなしっていうのはちょっとね困るんですよね、怖い一人でも二人でもいいから、ちょっとテント張っててほしいですね。ちょっと広いね広場なんで、そこにポツンと一人だけテント張ってるのは嫌なんでね。とは言っても人気があって張るとこがないっていう可能性もありますけど、まあそこまでの人気はないんじゃないかなと思ってるんですけど、私の勝手な想像ですけど。おお、ここの海岸綺麗だね。ここは海水浴場じゃないのかな。海水浴はできないみたいですね。おお、さあ農村公園開いてるよね。また熊出没のため閉鎖してますとか言って言わないだろうな。はい、農村公園着きました。ここをねキャンプ地とします。見てください、誰一人いません。まあ、まだ昼過ぎなんでね、ちょっとわからないですけど、もしかしたら私一人貸し切りかもわからないです。はい、皆さんこんにちは。ここですね、今日農村公園に着きました。ちょっとその前にですね、緊急事態がありますのでちょっとお知らせいたします。今日ですね、12日に北海道苫小牧を出発するフェリーを予約してたんですけども、台風5号の影響で欠航ということで、12日の、に帰ることができなくなりました。それでですね、早速フェリーターミナルの方に電話をいたしまして、いつ帰れますかと、同じ条件でということでしたら、15日の夕方便は OK ですと。それより早い便はですね、抑えることはできませんということでしたので、まあそうしましたら仕方ないということで、8月15日の夕方便で、帰ることにいたしました。それでですね、12日に帰る予定をしていたので、12、13、14、15、3日間、まだ北海道にいることになります。で、一応仕事の方はですね、ちょっと、他の人にですね、連絡いたしまして、代わりをしていただけるということで、OK になりました。あと、この3日間どう過ごすかということは、今、これからね、ちょっと考えたいと思います。今回予定していた道南を一周するというのと、プラス、ちょっともしかしたら、道東の方を少し回るかもわからないです。ちょっと お天気とかね、その辺の次第のことにはなるんですけども、ちょっとそこはね、おいおい考えていきたいと思います。また決定次第、皆さんにね、お伝えしたいと思います。以上です。ではね、夕食の前にとりあえずビールで乾杯します。今日一日お疲れ様です。今日も札幌クラシックです。今日はね、このサイト、私一人です。今日一日ありがとうございました。また明日一日よろしくお願いします。乾杯。見てください。このただっ広い公園サイトに私一人です。今5時なので、もしかしたらまだこれからね、ここに到着する人がいるかもわからないんですけど、
あそこ見えますかね、なんか小屋地か小さいね、ゲゲゲの鬼太郎のポストみたいなのが立ってると思うんですけど、見えるかな。あそこにね、利用した人はね、お名前書いてくださいという芳名録があったんで書きました。で、最近泊まった人は8月4日、今日9日なんで、5日間誰も泊まってないってことですね。一応水道あります。そこにトイレがあります。ね。まあ、環境としては非常にいいんですけど、ただね、来た時にすっごいハエとか虫が結構わんさかいました。今ちょっと涼しくなって、まあちょっとね、落ち着いたようですけども、ちょっとね、なんかさっき武闘かなんかに噛まれて、ちょっと出血したんですね、足が。だからちょっと今、足、ジーンズ履いてます。ちょっと後で、長袖ね、パーカー持ってきたんで、それを着たいと思います。今、セコマのジンギスカン焼いてます。もうちょっとで出来上がります。あとね、後で紹介します。はい、ジンギスカンが出来上がりました。今から食べたいと思います。久しぶりだね。セコマのジンギスカン。いただきまーす。うまい。美味しいです。すいませんね、こんなフードの格好で。長袖来ました。ブヨがね、結構飛んでるんですよ。蚊取り線香では効かんですね。今日ね、焚き火したかったんですけど、ここの公園、焚き火になるような木が落ちてません。じゃあ今日は焚き火なしです。去年までのね、北海道キャンプツーリングは焚き火ってしてなかったんですけど、去年の秋、同士でキャンプして、今年6月に千葉でキャンプして、その時にいずれも焚き火しました。焚き火にね、まあ今までもずっとやってたんですけど、ずっとやってなかったんで、またまた熱がね、出ましたね。やっぱりね、焚き火の火を見てると本当落ち着くね。美味しいね、このジンギスカン。美味しいです。まあ今日は焚き火はないですけど、ちょっと虫もうるさいんで、早々に食べてテントの中に入りたいと思います。農村公園から見る夕焼けです。明日はね、天気良さそうですね。とは言っても油断はできませんが、明日に期待しましょう。はい、日が暮れました。まだちょっとね、明るい、薄明るいですけども、ね、日が落ちましたね。今ね、このツーリングマップルでいろいろ見てるんですけども、とりあえず12日、まあ本来帰る日の予定だった時ですね。初日の泊まった支笏湖のモラップキャンプ場に12日、泊まろうと思って今予約しました。まあ、とりあえずその日に泊まって、そこからまたね、東の方に行くか、北の方に行くか、ちょっとね、また考えたいと思います。台風はね、日本海の方に抜けて、ちょっと北海道の、南部の方っていうのかな、をかすめるような感じなので、あまり東の方はあまり
ちょっとまあ雲の状態よくわからないですけども、ちょっと今の状況からするとさほど影響はないかなというふうに思います。ただあのフェリーの航路上を通過する台風なんで、もうこれはもうあの結婚はねやむなしかなと思います。本日は4日目ですね。東大沼のキャンプ場を出発して恵山岬灯台、それと日浦洞門、立町岬、それと、まあ、函館フェリーターミナルによって、ここ農村村公園、農村公園か、農村公園にやってきました。明日5日目はですね、ここ農村公園を出発して、白神岬、それと道の駅北前船、松前によります。それと同じく道の駅上の国文殊によって、その後はですね、シビノ崎かな、マグロの崎って書いてシビノ崎と読むみたいなんですけど、シビノ崎によって、瀬田名青少年旅行村っていうねキャンプ場に行きます。まあ、ここはね非常にいいロケーションのところで、まあ、あの予約はなし、フリーサイトなんで予約なしでいいですよって言われたんですよ。広いから、いっぱいになることないからって言われて、まあ楽しみにしてます。であそこはね、風車がねずらーっと並んでて、まあ、非常にロケーションがいいところなので、ちょっとねそこは楽しみにしてます。はい、以上はね、今日と明日の、今日の、行動と明日の予定でした。はい、本日はねちょっと緊急事態が起こってしまいましたが、まあ、そこはね、プラスに考えて、まあ、余計にね北海道を楽しめるということで、まあ、ちょっとね天候がねちょっと気にはなりますけども、そこはまあ今までもねちょっと午前中雨ということがずっと続いてたので、まあ、そんなにね苦にはならないかなと思ってますが、去年もね、雨、一昨年も雨、大雨をね経験してます。まあ今年はねまあ、そんなに大雨は経験してないんですけども、まあ朝からね、午前中ちょこっと雨っていうのが続いてました。はい、本日はねちょっと気分的にね参りました。まあ、ちょっと早めにまた寝てね明日出発したいと思います。まあ、明日ねちょっと道の駅の、オープン時間の兼ね合いで、ここをね7時ぐらいに出る予定です。はい、本日はどうもありがとうございました。また明日よろしくお願いします。おやすみなさーい。イエーイ。